ZLZLE 仕様では畝立て作業が行えます幸運した土壌を盛り上げて畑に畝を作ることで通気性、性排水性を高める効果がありますきれいな畝を作るために事前に十分幸運を行い畑の表面を平らにしてくださいまずビリンのセットレバーを手前に引き ビリンアームを下にセットしね立て作業位置にします。調節棒を再上げ位置にします。主変速レバーを作業位置に。シュクラッチレバーを握って作業を開始すると溝ができ往復することでねが出来上がります。 畝立て作業のポイントは、作る畝に合わせて、リアシートのノブネジの取り付け、取り外しをします。畝の角度の緩やかな、畝の肩と隣の畝の肩との幅が広い畝作りをするときは、ノブネジを取り付け。畝の角度の立った、畝の肩と隣の畝の肩との幅が狭い畝作りをしたいときは、リアシートを ノブネジから外して作業をします。